写真拡大。プロ野球の NPB アワード2019サポーテッドバイリポビタン D が26日東京都内のグランドプリンスホテル新高輪で行われた。ソフトバンク高橋玲が圧倒的な成績を残してパ・リーグの最優秀新人に選ばれた。2年目の今季プロ初勝利から12勝を積み上げ、254票のうち206票を獲得した。何も経験のなかった自分がいろいろな方にアドバイスをいただいて本当に成長できました。経験を生かし来年はもっといい成績を残せるように頑張ります。今季から先発に挑戦しローテーションの柱に駆け上がった。一番嬉しいのは規定投球回に乗ったことと語りつつ、完投がゼロ、ペース配分とかスタミナとか足りない部分もと表情を引き締めた。来年は完投完封ができるように。アンダースローは下半身の負担もあるけど、明確な課題を潰して長い回を投げられるようにしたい。高村投手コーチと相談してインターバルトレーニングを導入する。10から15球を投げてランニングを挟み、再び10から15球という練習。日本代表で一緒に戦ったオリックス山岡と合同自主トレを行うことも明かした。まだ1年しか活躍していない。今年で終わる選手になりたくない。一躍注目を浴びたサブマリンがさらなる飛躍に向けて動き出す。アンドーリ高橋レイ、高橋レイ、1995、平成7年11月2日生まれ、24歳、千葉県出身。専大松戸校では甲子園出場なし。専大を経て2018年ドラフト2位でソフトバンク入団。今季は開幕から先発ローテーション入りし、プロ初勝利を挙げるなど23試合の登板で12勝6敗、防御率 3.34。 通算成績は35試合で12勝7敗、防御率 3.28、 188cm、 84kg、 右投げ右打ち、独身。今季年俸1400万円。背番号1。